やトレーニング始めてもうそろそろ8、9、10、2ヶ月ぐらい。今日も実成果は？いや、あるよ。結構おっぱいとか大きくなった？なってると思う。ちょっとね、こう割れ目が見えてない。見えてないよ。この上やと見えてないやろ、絶対。ここがさ、ちょっとこう変な気のせい。あ、でも確かにちょっと T シャツとか着るとちょっと前よりはもうね、ここんとはちょっと並べられないんだけど、もう前よりはだいぶつく。なんかこれぐらいになってほしくない。だって私よりおっぱいでかくなる。いや、私の YouTube 見てくれてる人が見てくれんくなる。そんなことない、みんなどうせ変態ども見てるから。好きな変態どもって。まあ今日はちょっとトレーニングのね、秘伝のトレーニング方法みたいなのちょっと教えてもらおうかなっていうので、うん、今日はズバリおっぱい。あ、やっぱおっぱいやるんだ。違う、そのおっぱいね。そのおっぱいじゃない、オスの方のおっぱいで。あ、そっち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 、このおっぱいを。でも私のおっぱいも嫌や。オスのパイをつける方法っていうのをちょっと教えてもらおうかなっていうので、そのトレーニング方法、なんか効果的な方法はありますか？あります。まあそりゃそうでしょうね。ありませんだったらもうびっくりするわ。まあ、胸を少し効率的に大きくしていきたい種目で一番おすすめなのがインクラインのダンベルフライになります。どっち、少しなのか効率的なのか。効率的です。言葉に突っかかるタイプなのよ。そうそうそう、ごめんなさい。まあ、胸の上部を狙った種目になるんですけど、はい、この辺の、はい、角度を少し斜めにします。上げすぎても少し肩の方に入るので、上げすぎは注意でやるんです。斜め、はい、上げすぎ注意。絶妙なバランスので、ブラちゃん、こうダンベルプレスでお寿司の子はやったことありますよね。ベンチプレスもそうなんですけど、はい、で、ダンベルフライがおすすめな理由としては、胸により強いストレッチがかかる種目なんですね。おお、こう筋肉を少し効率的に今大きくしていきたいときって、筋肉が伸びてるときに負荷がかかる種目っていうのはすごい効率的なんです。じゃあゆっくりやった方がいいんだ。それもそうなんですし、胸がストレッチかかるときに、まあ下に下ろした方がいいじゃないですか。おーおーおー、はい、よりそれがよりかかるっていうのがポイントですね、ダンベルフライの場合。ああ、はい。なんで落としたときに、バーベルの場合だと一直線なんで、ここで止まってしまうんですけど、ダンベルだと2つ分かれてるので、はい、そこからより落とすことによってより胸が伸びます。じゃあ可動域を広くですね、可動域を大きく取れることも一つのポイントですね。はい、そしたらちょっとフォームの説明からいきます。インクラインダンベルフライのフォームの説明から、まあ、胸の種目なんで、まずはしっかり胸のアーチを作るってことが一つのポイントなんですけども、まあ、肩甲骨寄せて少し下げる。奇跡的にアルちゃんはアーチャーって分かってた。で、腰元から少し浮かしちゃうと腰痛を起こす原因になっちゃうんで、胸元の後ろから少し取るぐらい。あんま反りすぎないから先生、もっと手入れていいんですよ。入れちゃってください。入れたい、入れられたいから。お願いします。で、その形がまず作ったら、まずエアーでやります。はい、一回手を伸ばしていただいて、ダンベルは向き合っていいです。で、インクライン、ダンベルフライって、まあ、広げた状態から上げる種目なんですけども、うわー、なんかここ意外とあるよ。そうですね、この状態の時に胸が伸びますよね。あー、痛い。で、戻すんですけど、これ肘が伸びっぱなしだと肘とか肩への負担大きいので、なるべく肘は曲げながら回して伸ばしていきます。まあ、90度から100度ぐらいでいいです。90度。で、脇が広げすぎてしまうとまた肩を壊す原因になっちゃうので、脇は閉じてください。はい、はい、で、これ閉じた時にこの前腕っていうんですけど、この角度、これは床に対して垂直です。斜めになったり、うわ、これなんか力が入らない時になりそうなやつですよね。どういうこと？あ、力が入らない、もう無理ってなってる時なんかもう変な形になりますね。それ自分自身でコントロールします。そうよ、落とした時に、そうす、脇は広げすぎない、で、内側にも入らない、少し100度ぐらいに開いたら前腕は垂直ですね。どこ見てんの、あれじゃん。今センスを感じてる。ただ感じてんじゃね。軌道は斜め上です。はいはい、斜め上に持って、へー、ストレッチさせてから斜め上で、これダンベル同士は閉じなくていいです。ポッともう負荷が抜けちゃうので閉じなくていいです。え、それは、うん、なんかゆっくりやった方がいい。下ろすならなるべくゆっくりやってみてください。下ろすのだけ少し意識。
これ多分自分で今やってるのとこう横から見てあこういう感じねって思ってるのとちょっと感覚違うと思う。一回自分でやってみますか。ちょっとお願いします。いきますよ、せーの、1、はい、もう気持ちは来といたんですね。はい、で斜め上の広ですね。こっちも見る。そうそうそう、え、すごい全然違う。でここでストレッチかかるじゃないですか、うん、少しここでちょっとキープしてから持ってくるっていうポイントです。はい、すでに胸のアーチ意識してます。ここなんで今日はナイキなのいつもアディダスやんか。いやなんか言われたんだよね、アディダスって。でナイキも好きだよアピール。なんだアピールって言った後に自分で笑う感じな。ちょっとやっぱテレ屋さんとか言ってとか言ってとか言うのよ。オッケーです、はい、このフォームを使ってダンベルでやりましょう。はい、そしたらメインステップに入ってきます。はい、これなんかなどのくらいの重さをどのくらいの回数をやったらいいんですか。はい、最初はまあ12回から15回ぐらいが、まあ、ギリギリ上がるか上がらないかぐらいでセットしてみてください。これは自分の中で調整確かめながら12回から15回、はい、そのぐらい少しやって3セットちょっとやってみましょう。はい、いきますよ、せーの、1で、ストレッチ感じたら上げていきます。2、ストレッチの刺激が大事なんでそこの刺激、ちょっと長めに長めに止めてから、はい、上に。あー、ストレッチ するねすごい伸びてる。ちょっと脇広げですね。そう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 、やっぱり逃げていくんですね。お、はい、辛くなってくるとこのポジション、このポジションから、はい、上げていく。あー上げすぎないのか、ちょっとダンベル近すぎるかな。めっちゃ避けてやん。これストレッチかけてから、上げていく。ここまでちょっと待って、もうすごい、なんか、はい、手がプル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 ってなってきた。ゆっくりゆっくり、胸のアーチもしっかり意識して。止めてから、はい、斜め向く。オッケー、オッケー、オッケー。1。はい。2。ゆっくり落としてって、しっかりストレッチを感じる。はい、3、止める、はい、はい、ストレッチかけてかけて、ちょっと開きすぎる。 OK、上げて OK、そして戻すときにそうです、足で迎えに行って、ももの上に。ちょっとどこ取ってんの、取り方おかしいやろ、ほんま OK、ナイス取り方、ちょっとじゃあ次の種目教えてください、はい、次はケーブルクロスオーバーといって、さっきはこうダンベルフライでこう胸がストレッチされた時に重さがかかったんですけども、胸が今度は収縮ですね、縮んだ時に負荷が残る種目をやります。はい、で座るんですけど胸のアーチを取りにしっかりつけて肩甲骨を寄せて少し下に溝をちょっと何してあそこ通りますよって、この状態から、まあ、ケーブルを持つと、ちょっと最初エアで横に広げた状態から、これを縦に、あ、前に持ってきます。ここの時に負荷がかかる瞬間です。さっきのなんかちょっと筋肉痛っぽいものが、ね、いや、そうね。この時点で辛いやろ、意外とこの体勢。怖いです。そうやね。もうしっかり胸張ったポジションをしっかり取ってください、ね。で、肩は上がりすぎない。しっかり。ゆっくり持って。ここから前に。ちょっと開く。オッケーオッケーオッケー。オッケーオッケーオッケー。そう、スタートポジションですね。ちょっと反りすぎですね。先生、早く走れてよ。これがスタートポジション。そこからなるべく大きく大きく大きく。もうちょっと下。はい。ゆっくり開く、ゆっくり開く、ゆっくり。おっぱいがプルプル。そんなもんちゃうんだ。おっぱいじゃない方がプルプルや。ゆっくり開いて、そこから前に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 。止める、ゆっくり開く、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 超ブルブル、大きく大きく
でも涙目になってるよ。あー、涙目出せるよ、泣きそうだ。ここで負荷が来たの分かります？ゆっくり何もができるのも。また持ってこ。オッケー、できるできるできる。お前が大きくなるために。はい、ゆっくり開いて。やる。おっぱいが大きくなるために。おっぱいのために。おっぱいを突き上げて。はい、開く。おっぱいのために。はい、ゴー、ゴー。揉んでみて、揉んでみて。硬くなってる。そんなわけないやろ。このショットが欲しいだけ。ちょうどいい、硬くなってる。硬くしてんじゃねえよ。あ、上がったかも。でも辛かった。いやでも辛いよね。辛いね。やっぱちょっと持ってくれることによって、なんかその微妙にこうちょっと触れてもらえることによって、なんかちょっと軽くなるような気もする。もうあれちゃん最後の方なんかもう鹿の出産みたいやつ。でも厳密に言うとな、亀の交尾と一緒のような声出してたね。亀交尾の時すごい声出すね。お前は何動画見てんの。もう交尾と出産と、あと包茎手術の動画すごいね。ちなみにブラスは亀の動画が大好きです。大好き、ずっとみんなに見せ回ってる。亀の動画ですか。陸亀の方です。そんなことは今あんのかよ。どうやったん自分。すごい。なんかでも一番いろんなトレーニングする中で一番なんか気持ちいいというか、いいなって、その聞いてるって分かるのがおっぱいの競技ってあってるのが種目が一番感じる。男の人って絶対に言いますもんね、どれが好きって言うと。絶対、まあ多いですよね。胸は多いですよね。好きっていう、おっぱい好きになるよ多分。ほんでなんかやっぱりおっぱいのこの競技をやり始めると、なんか街行く男性のおっぱいをちょっとチェックするようになる機会。それセクハラ。違う違う、ちょっと。でもみんななんか女の人も見るやろ、なんかちょっと自分が頑張ってるところを見ると。あ、でも女の見ちゃうよね。こう見て、あ、この子が可愛いよ。買ったとかの方が多いんやろ実際は。いや、そんなことない。そんなことないから。うん、まあなんででも結構楽しかったです。これは今回は上とチューブぐらいだったけど、まあ全体的におっぱいを鍛えるのにはこの2種目が一番。まあそうですね、胸の種目、まあ全部の種目はそうですけど、こうストレッチの種目、まあ刺激っていうのはすごい、こう筋肉の成長に対してはすごいアクセントになるので、なるべく入れた方がいいですね。ストレッチされたところで、まあ、負荷がかかるような種目プラス、まあ、胸でいうと前に閉じた時に負荷がかかるような種目、この2つの種目っていうのはなるべく効率を考える上では大事かなと思いますね。どうですか、やっぱみるみる大きくなるもんですか。なんかつきやすいですか、筋肉としては他の部位とか。胸は発達が分かりやすいので、うん、まあ、T シャツ着た時なんか映えますよね。うん、まあ、確かに。でもやっぱここがねつくとすぐ分かる。だってあんたも結構なんかここがちょっとね、割れ目がこうできてるの。気のせいやから。いやマジでちょっと先生思いません、これ。思いませんよ。そう、出してみ。出さへんよ、セクハラやからなそれも。あ、そう、うん。ごめんな。思ってないけど。まあそんなこんなで、はい、はい、私たちこのビヨンドっていうねジムにパーソナルトレーニングでもう2ヶ月通ってて、これからもちょっとまた通う感じなんですけど、はい、ビヨンドの池袋店と錦糸町店ね通ってるのね。で、なんとピロシキーズを見たって言って、ご来店いただくと割引してもらえるっていうことなので、それ忘れずに、しかも恥ずかしがらずに、そうそう、ピロシキーズ見ましたって言っていただけるといいことがあります。もしかしたらなんかすれ違った時にね、あー、たまたま思ったりも、そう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 、ね、そしたらね、なんかツンとしていこう。そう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 、なんで。そうそうそう、優しくあーってやりましょうねっていうところ、はい、そんなこんなで、こんな人生です。お願いします。ありがとうございました。ありがとうございます。